子猫の地位が始まるよ。そういえば、あんなことがあったな。待て待てー、にゃー、眠なー。行っちゃった当然だ。え、うっごー、いいだろう。俺が獲物の取り方をレッスンしてやろう。自分のことだ。前にもやっただろうが。そうだっけ。お前ってやつ。レッスンだレッスンだ、黒いな、レッスンしよう。レッスンしてくださいだろう。あいつのためにも良きレッスンを続けていかねば。続いてレッスン3、空高くジャンプせよ。ふっ。かくれんぼが下手でも高いところに逃げれば平気だ。やってみろ。うん。いや。気のぼえない。諦めるな。低いのから鳴らすとしよう。黒いな、これブーっていう怖いやつら。大丈夫だ、こいつらは休憩中だ。そうなんだ、これなら飛べるよ。助走をつけろ。お前、本当に猫なのか？猫？俺が教えてやれるのは、猫としての正しい振る舞いだ。レッスン1！ 体勢を低くすべし！体勢？うん。やってみろ！やってみろ！もっと低く。チリ。いいぞ、その調子だ。そのまま行け。怖いな、もう。無理なのな。
猫なら普通はできるはずなんだが。猫。ウゴ、継続は力なりだ。それおいちいな。おいちいくはないが、猫にとっては大事なこと。ウゴ。お前こそどっちだ。こっちと遊んでたよ。もう日も暮れる、帰らなきゃな。ちい、黒いのと遊びたい。お家に帰れ、晩ご飯が待ってるだろ。ご飯？ちい、うち帰るね。バイバイね。うご、それにしてもあいつに気づかないとは。うごっ、俺もまだまだだな。どこもかしこも暑すぎるって。みんなで涼しい場所を探すんだ。次回チー涼む。あっちチーだぞ、チー。いやー、ん、どうした。遠い海の向こうにチーのことが大好きな国があるんだって。にゃー、フランスに行ってく。フランス？うごう。よし、行ってこい、チー。うん、にゃー。怖いな、フランスに着いたよ。うごう、エッフェル塔だ。で、チー、どこに行くんだ。迷子になるなよ。テレビの前のみんな、チーがやってきたのはフランスのパリという町だ。美しい建物や美味しい食べ物がたくさんある素敵な町なんだぞ。あー、行く前の見える。見えるぞ、セーヌ川だな。お、本場のフランスパンか。コンパンラー、行かなきゃ。ん、あとやもな。おい、チー、おしゃれしちゃってどうしたんだ。チーがやってきたのはベーヤッシュブエというデパート。おしゃれな雑貨がたくさん売ってるんだ。うご、チーの本もあるぞ。チー、どこ行った。うご、何やってるんだ、チー。ペッタンと。サイン会だよ。メッシー、オーバー。バジャミヤシ。寝てこんとってサビのジャミシ。チー、次はどこに行くんだ。ねえねえ、黒いな。ん、チー、フランスのみんなとやりたいことあるな。やりたいこと？来て来て、こっちこっち。お、これこれ、黒いのジャパンエキスポって知ってる？もちろん。ジャパンエキスポは毎年夏にフランスで開催される、日本の文化を紹介する大きなイベントだ。23万人もお客さんがいるんだぞ。うご、会場にチーのブースが。ああ、すごい行列ができてるぞ。チー、フランスで人気者だな。ところで、チーのやりたいことって何なんだ。うご、踊ってる。チー、フランスのみんなとダンスしたいな。見て見て、黒いの。ん、うご、たくさん人が集まっているぞ。
お、いよいよチーのステージが始まる。すごいぞ。スーパースターみたいだ。日本だけじゃなくて、いろんな国で愛されてるんだな。